どうしても届けたい最後の一曲、素直に。これは私のオリジナル。今日はね、相沢平松さんの歌ばっか、もうオリジナルばかりお届けすることになりますけれども、愛の歌というね CD をね発売させていただいた。やっぱその中にね収録されている曲っていうのはやっぱり家族のね愛だったりとか、友達の愛だったりとか、自然の愛だったりとか、いろんな愛情感じさせていただける曲が含まれています。この素直には、私が結婚式の時、お父さんお母さんありがとう、そんな思いを届けたくて、たくさんのお手紙っていうか手紙を書いてできた曲です。私が歌を始めるときに両親にすごく反対されて、特にお父さんにはもう絶対ダメって、絶対音楽で食っていけるわけないんだからって言われて、でも毎日毎日1ヶ月以上お父さんにトイレから出てきても、階段から降りてきても、お父さん歌やらせてください、お父さん歌やらせてください、お父さん歌やらせてくださいってうざいぐらいに言いました。それでお母さんがお父さんを説得してくれて、じゃあね、お父さんを泣かせるような歌をいつか歌ってねって言ってくれました。でもその後私はまあ重度の上がり症とか自分の病気があったりとかして、今も療養しながらやってるから、時々皆さんにかすれた声をお届けしていますでもちょうど何年前かな、6年7年前ぐらいかな、その時に結婚式がある時に花嫁の言葉ってありますよね。その時私はやっぱり自分の言葉を伝える時に歌を届けたいってやっぱあって、作詞なんかしたことないし分かんないんだけど、相沢さんに1ヶ月2ヶ月間分からない急なことですけど急に依頼をして、それでできた曲です。お父さんに挑戦状、お父さんが心を動かしてくれますようにっていうか、お父さん、私お父さんの心動かせるかなそういう思いでできた曲です。で、お父さんは泣いてくれたし、お母さんもいい曲だねって言って泣いてくれました。そういうことがあって、私はやっぱりただ綺麗とか、ただすごいとか、なんて言うんだろう、ただ歌を届けるってことじゃなくって、そこじゃなくって、本当に皆さんの心が楽になりますように、時には背中を押すことができますように、そういう思いで心歌を毎朝7時半からプレゼントしています。今日もね、本当に朝いらしていただき、たくさんのギフティング、いいね、フォロー、シェア、本当に一緒にこの心歌コンサートを作っていただいてありがとうございます。最後の曲、素直にお受け取りください。優しく呼びかける
の声が聞こえた。ポーズして笑った七五三の写真。今日の日も同じようにいつか思い出す。心配かけたくない、素直になりたい。そんな私も出会えた。今は一人じゃない。ありがとう、してくれていたこと。ありがとう、ありがとう。今日から名前が変わるけど、ずっと二人の子供でいさせてね。誰にも見せずに一人で眺めていた。道端に咲くタンポポ、いつからか不安に押しつぶされそうで、自分と向き合わずにずっと逃げていた。嫌われたくない、普通になりたい。そんな私も変わる。See you.